ミサイムさん、今回は縄跳びの効果についてね、ボクシングの事例を交えながら教えてくださいました。ありがとうございました。縄跳びね、トランポリン以上にきついんですよ。すごいね、その跳躍力を地面から、硬い地面から得なくてはならないんで、本当にこれふくらはぎが鍛えられるんだなと思いました。それからやっぱり代謝が良くなってね、本当1分ぐらいで汗も出るし、体全体がね、すごく暖かくなりますね。いや、こういうことを小学生の時は喜んで縄跳び一生懸命やってたんだなと思うと、なんかね、成長に従って体力って落ちていくものかなと思っちゃいますよね。まあでもね、これからも縄跳び、やっぱりきついんで積極的にはできないんですけども、たまにね、縄跳び持ってますんで、新しく買いましたんで、ちょっとね、何回か飛んでみようと思います。まず10回ぐらい飛んでみるところを、たまにやってみてってところですかね。確かに準備運動としては最高だと思います。で、フットワークね、これも重要だと思いますので、やっていかないと俊敏な動きができなくなってくるかなと思うんですよ。やっぱ年齢を重ねるに従って、あんまりね、俊敏な動きが必要なくなったりするんですけども、やっぱりいざという時ね、体が動かないのは本当に致命的なことになりますんで、やっぱこういう風なね、筋肉だけではなくって、その俊敏性もね、養っていこうかなと思っております。トランポリンと合わせてちょっと取り組んでみます。ありがとうございました。